じゃあ DVD 開けます。はい、どうぞ。どうですか？リコちゃん頑張れよ。はい。おずこ。待ってて。怖いよ。何それ。無限列車編。プレゼントなのか？違う、無限列車編。これはテンプルか？違う、無限列車編。無限列車編。叩かないで。叩いたら、それもう見られない。リコちゃんを頑張ってるって思ってたら、グッドボタン押してね。開けた。じゃあ見せて。開けました。あれ？いいのそれ。開けました。裏ライスはこんな風になりました。これはすごいな。見てください。見てください。こんな感じです。また開けます。裏会場。また開けます。あ、頑張って間違えて切らないように気をつけてね。リコちゃん、いつもよく頑張ってるな。リコちゃんの匂いがするぞ。リコは電気を集めてるな。そうなんだ。ねえ、レイナちゃん。うわ、これ食べたいな。これ天ぷらじゃないだろ。ねえねまたリコちゃんが頑張ってるって思ったらグッドボタン押してね。早く見たいよ。早くリコちゃんあげてくれよ。ほら、取れたわ。また箱だな。これなんだ、見てみようか。みんなに見せて。絵絵本じゃなくて。本見てください。こういうのが出てきました。ちょっと一回見てみます。まずはこれでした。で、次のページは、